ちらアルファチーム。偵察衛星によれば家の周囲に人影はなし。オーバー。了解アルファチーム。位置につき監視中。視界は300度。残りの60度は南の尾根の範囲。俺たちの背後だ。配置につくまでは異常なかった。了解。進んでいい？敵が隠れる場所は無数にある。細心の注意を払って進め。了解。 DA が先頭へ行け。慎重に進めよ。アルファチーム。目標まで200メートル。発砲許可を与えますか？許可する。発砲準備。発砲準備。アルファチームズ、家に接近する。何か見える？何も見えない。オールクリア。ゴーサインよ警部。発砲許可。発砲準備。慎重にだぞ。Sigue, puerta derecha. Segura.エストラーダ、強盗時のエストラーダ捜査官。状況を報告しろ。作戦失敗。死傷者複数。現場に突撃しろ。見つけたぜ、総長。探してます。動くな、エストラーダ。大丈夫、マスタング。狙撃手を探して。スコープに何か見えた。11時の方向、森の際だ。距離は？距離723メートル。